願いします。ここです、熊吉さん。大食いするかもしれない企画でございます。あー今日はラーメンの大食い企画です。今日は誰と食べるかというと、僕の胸にチョップを食らわせたあの男です。気づいてません。 あの男誰かに手を振ってます。よろしくお願いします。で、そのラーメンを食べる場所は、はい、ここです。熊吉さん、ちょっと言ってみましょうか。いるかな。あ、いた。ほら、プロレスラー吉田紀之。あ、おはようございます。いやー、楽しみ。よろしくお願いします。マスター、はい、マスターって。よっしゃ、今日は何ですか。今日は、はい、今日はラーメン。あ、ちょっと、はい、ラーメン大食いするかもしれない企画でございます。なんでこの曖昧かというとですね、今日は熊吉さんのメニューを紙に起こしてきました。で、12種類、本当は18種類あるんですかね。何種類かありますか。細かく言えば、はい、で、それをラーメンだけに絞って、なおかつ12種類に絞って紙に書いてきました。で、それを見ないで引いて店員さんに渡して、で、自分がこう引いたものを予測して、当たったらもう終わりです。あ、当たらないと、もう次また食べ続ける。当たるまで食べ続けなきゃいけないっていう。なるほど、はい、ただし一回食べたものはもうメニューから除外されるから、どんどん減っていくは減っていくんですけど、当たる確率は増えるんですけど、マックス6杯いかなきゃいけないと。いや、分かんないですよ。僕が一発目だってずっと外してたら12杯食べて10杯食べて。うお、本当だ。で、メニュー一応醤油ラーメン、醤油ラーメン、はい、僕の一番好きな醤油ラーメン。で、塩ラーメン、塩ラーメン、まあ、ベタにね、はい、で、味噌ラーメン、味噌ラーメン、味噌ラーメン。こっからすごいですよ。味噌ラッシュですよ。味噌ラッシュ、パトラッシュみたいな。合わせ味噌、パトラッシュ疲れたよって。辛味噌、辛味噌レベル3に絞ります。一番辛いやつですよ。あ、そうなんですね。次の日ちょっとお尻痛くなる。うわー、痛くなりたい。エビ味噌、エビ味噌、これうまいんですよ。味噌ラッシュ、味噌ラッシュ。さらにホルモン味噌、トマト味噌、チーズ味噌、味噌バターコーンラーメン。バターコーン、これ僕の勝負。そうだ、そうだ、勝負ラーメン、勝負ラーメン、ね、つけ麺ですね、つけ麺。醤油、これ醤油味に絞りました。で、しじみラーメン、しじみラーメン。これなんか長く続くなら3杯目ぐらいでちょっと食べたいですね。ああ、そうですね、はい、胃に優しいです。味噌続くとえらいことになりそう。で、最後が読めます、親知らず。いや、親知らず、ぱっと見親知らずっぽくないですか。いや、全然縁、なんだろう、これ知らぬいって言うんです。あ、知らぬいカレーラーメン。そうです、はい、これが最後のメニュー。でここから今折って折るとき、はい、折りましょう。だって見えちゃうかもしれないから、はい、はい、OK、はい、これ混ぜ混ぜして、混ぜ混ぜしましょう。で、見ないで引いて、で、こうやってこっち伏せて、で、渡しましょう、はい。あ、で、これ相手の当てたら、こう相手に餃子プレゼント。当てたらだから、相手は腹いっぱいだけど食べなきゃいけない。そういうことです。で、こっちは食べないのに支払わなきゃいけないっていう。なるほど、はい、どっちにもフェアな感じで、はい、はい、じゃあ引きましょう。腹減ってるんで、はい、これ、ね、マジシャンの直感力 VS アスリートの、ね、直感力ですから、はい、引きます。気持ちいい。すいません、オーダーお願いします。今日休みっすか。今日休みっすか。
注文お願いします。はい。どっちが僕とかを教えなきゃいけないですよ。わからないですね。いや、このクシャクシャってなってるのが僕です。クシャクシャってなってるのが僕です。はい、僕これ何もいじってない。何もいじってない吉田さんにしましょう。え、純粋に食べたいのと当たれば運命的なんで、まあ、運命的ですね。僕ちょっとエビ味噌食べてみたかったんですよ。で、前ホルモン味噌食べてめっちゃうまくて、だから俺エビ味噌にします。僕はもうこれカレーラーメン、知らぬいカレー、知らぬいカレーラーメンだと思います。これ登場してから分かるのね。はい、はい、これカレーの場合匂いで分かりますからね、途中で。そうですね。だからマスクしてましょう。マスクしてましょう。今日作戦練ってきたんですよ。どんな作戦ですか。ペコペコで来るのは胃によろしくないと思って、程よく何か食ってます。何か食ってます。バナナとヨーグルト。程よい。はい、腸内環境を整えた方が。ああ。なんか作戦あります。いや、特にいつも通り。うわ、かっこいい。何それ、アスリート的な。いつも通り、常に、はい、全部かかります。あと水はほぼ絶対、絶対飲まないですけど。え、飲んでですか。で、ふやけるんでね。めっちゃ匂いしますね。ニンニクっぽい。ニンニクっぽい匂いしますね。ということは、だ醤油とか塩じゃないってこと。味噌系ですよ、ね。お、じゃあ俺エビ、あ、でも待って、肝心なエビっぽい匂いがしない。どう嗅いでもエビの匂いしないもんな。俺外したか。いや、まず味噌は。めっちゃマスターが見てる。いや、これ面白い。外してる。ありがとうございます。初めから面白かった。今笑っちゃったもん。うわ、ちょっと待って、ニンニク入ってるから。まず味噌っぽいですね。ホルモンじゃないですか。ガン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 やってたから。味噌ですね。味噌を取って、そのあれやってる。味噌じゃねえ、あのエビじゃねえ。もう多分ホルモンとか。え、なんて言いましたっけ。あ、カレー、カレーですね。カレーって言ったから、もうカレーはない。そう、ってことはもう、あ、待って、今待って、もうちょっと俺、副鼻腔炎だからな。ちょっと、山ちゃん、当たったんじゃないですか。わっ、ほんとだ。待って、わかんないよ。いや、でも俺が弾いてる可能性ないですから。そうだ、そうだ。あ、エビですよ。甲殻類の匂いするもん。じゃあこれ目、目辛いレを言ってますか。ちょっと、マジか、ちょっと目開けて。すごくないですか、僕当たったら。すごくでも YouTube 的には全然面白くないですけどね。だって1杯で終わってますから。編集しなきゃいけない。でも吉田さんがもう11杯食い続けるっていう可能性もありますからね。逆の。わ、これは今回楽しいな、これ。あ、待って、来て、来る。目つぶる。待って、上見てよ、俺。来た、マスター来た。吉田選手。今、腹つば出ます、吉田さん。はい。山ちゃん、僕はエビ味噌ですからね。で、吉田さんがカレーですよね。カレーでは絶対ない。いきますよ、せーの。あー、当たった。しかも俺、激辛じゃないですか。よっしゃ、食べよう。めっちゃテンション上がってる。だってもう美味しく食べれるもん。もう、あ、脱いじゃった。勢い余って脱いじゃったって。いただきまーす。いただきまーす。いや、これはもう汁いっちゃうよ。だってもう食べないから。めちゃくちゃ美味しい匂いするようなエビの予定通りの匂いだけど、もうこれ予定通りのうまそうな匂いさ。山ちゃん、ここに俺汁入れるんですか。あ、辛いやつ。スーパーゲーム。うわぁ、うめぇエビ。いかがですか。ちょっとこれ、あ、こうした、こうした、こうした。マジか。めっちゃうまいっすわ、エビ味噌。エビエビしてますわ。辛っ。え、そんなに。じゃあ、辛味噌のレベル3の汁だけ。うわ、すごい辛い。汗出てます、これ。一口で。いや、でもすげえうまいっすよ。いや、うまいんすよ。でも辛いは辛いですけど、味はすごいうまいんすよ。うわ、幸せ。だってもう余裕だもんな。これなんか罰ゲームみたいじゃないですか。あと10種類あるの。札幌のラーメンですね、やっぱこの9
黄色い太いラーメン。美味しそう。飽きないっすわ。いやそう飽きないっす。飽きない感じのエビスープ。毎日行けるタイプっすわ。さて吉田さんは何杯行くんでしょう。これ明日ニュースに出てるかもしれないっすよ。何が起こるんですか。チャーシューいいっすね、なんかでかさが。チャーシュー、チャーシュー、チャーシューいっちゃおう。あの、大丈夫、タココラ問題の日です。ん？これでエビもちゃんと入ってます。だしだけじゃありません。エビちゃん、エビ全部いくタイプですか。あ、俺もそうです。あ、そうですよね、はい、あと、から、頭、ああダメですか。いや、大丈夫です。うまい、エビうまいですよ。やめちゃん、いい汗かいてますね。うわ、うめえな、これいくら食ってもないですわ。これタッパーで持ち帰って我が子に飲ましてあげたい。辛味噌ですか。マグカップに入れて。辛味噌、いや、辛味噌、我が子トラウマになりますよ。死に至るんじゃないですか。吉田さん、すげえおすすめしてきたけど、マジでおすすめっすよ。いや、俺おすすめっすか、おすすめしてないっすよ。ホルモンも過去に食べてうまいんすよ。全部うまいっすよ。汗が。やばい。熱いです。でも確かに、あ、熱いです。誰の前だろう。ピーって入ります。入れます、入れます。電流です。あ、もう絶対ピー入れない。もうハッシュタグつけます。いや、絶対ダメです。嬉しそう。もう俺この一杯で終わりって顔してます。うう、おすすめ。絶品。うわ、お、完食。ないですね。もうない、すごい。食べましたよ。一杯目ですね。すごい汗、試合中みたい。すごいっすよ。うわー、ちょっと次僕食べてからにしましょう。せめて9時は。お腹の具合もあるだろうし。いや、全然いけますし。お、じゃあ今引きます。もう引きましょう。よっしゃ、時短でいきますか。なんでもいいですよ、もう見ないでね。見ないで当てなきゃ。これかわいそうになってきた。なんだこれ、これ、これお願いします。あ、全然わかんないですけど、俺はもう次は辛いんで、しじみを。ああ、確かに、こう、中和してくれるから、しじみです。仕方ないな、僕も当ててあげようかな。一回当ててる実績があるから。ええ、水いく、すごい。うわー、うまかった。普通にランチ全てうまかったな。僕も鼻汗を、もう犬みたいに鼻咲くんですよ、僕。知ってます。さっきのマスクしてるけど。そうだと。ほら、もう、もう金魚すくうみたいに。何犬ですか。これ、僕セントバーナードです。ああ、よかった、いっぱい。あ、僕予想しよう。あ、しじみっすよね。急がないと。マジシャンの直感力舐めないでくださいよ。いや、もう決まりっすわ。ホルモン味噌。え、なんだと思います。いや、俺はほら、あ、そうか、しじみって。え、ホルモン味噌だと思います、僕。ていうか、これやばい、止まんない。目の前にあったら。先生、大丈夫ですか。山ちゃん、全部飲みますよ。お前、結構残ってますから。ほら、味噌汁2杯分ぐらいは、1杯分ぐらいかな、ありますから。でもこれやっぱ、汁まで商品だからね、魂こもってんですよ、汁まで。いやいや、飲まなくていいっすよ。だから僕は、あまり汁残せっていう人がいるわけですよ。いや、気持ちわかるんですよ。僕も、こういうボディだし、残さなきゃいけないんですけど、やっぱりこう、魂が込められてますから。先生、いっちゃいます。美味しい。
来ました、来ました吉田さん。白い、ちょ、目つぶやす、目、あ、当たり、ちょ、はい、いいですか、はい。白いってことはホルモンじゃないのか。白いってことは醤油かホルモンかもう。何だと思います？ホルモン。開けてください。俺すごくないっすか？すごくないっすか？これ俺すごくないっすか？何これ、なんかなんか仕組んでないっすか？仕組んでない。逆になんか全部うん使っちゃいそうで怖いっすわ今後。いただきます。あ、それからいくんだ。ホルモンラーメン。ホルモンラーメン黒いっすね、随分ホルモンが。そうなんです、大きいっすね。出た、殿下の宝刀。いやでも僕2連続当てた2連続当ててますからね。何なんですかね。いやちょっと怖いな。いや本当に多分全部いくと思いますよ。いやこの方だとそうっすよねでも3つもないんで候補から。これでも例えば次3つ目で当たりました、はい、中途半端じゃないですか。確かに。ちょっとあの今思い出したんですけど、ルール上相手のを当てたら餃子に餃子をプレゼントっていう。なんか言ってました。言ってましたね。はい、どうぞ。あ、わ、来たー。1個手伝っていいですか。え、ダメです。え、食べたいじゃないですか。これ本来予定としてはいやきついな食べれないなって予定なのに今めっちゃ食いたいですもん。いや全然いいです。あれ醤油派なんですか。僕醤油とラー油だけ派ですね。酢コショウとかうまいって言いますけど。早見優。いや、ラー油ですね。北天優。何を言う。そこまで言う。何なんすか。食べ過ぎて頭おかしくなったんですよ。うまい。寿司食べる勢いです。寿司食べてる人みたいな。どんどん行きましょう。これですね。はい。あ、僕も今僕見ましたけど見てないですからね。じゃあ渡しましょう。お願いします。はい、振り返ると味噌味噌味噌きてるんですよ。だって辛味噌、衣味噌で僕のエビ味噌ですから全部味噌っすよね今のところ。これでこれきたらこれきたらもう重いっすよね。きついっすよ。トマトチーズ味噌、はい、僕はカレーにします。さすがにないでしょ。来たらもうそれ使うんで。いいな、ラーメン食べれて。マジ羨ましいっすわ。30分ぐらい巻き戻しますか。なんて言いましたっけ。これ醤油って言いましたっけ。しじみって言いましたっけ。醤油なんか味噌。いや味噌じゃないと。お願いします。あ、来た来た来た、来ました。目つぶりましょう。僕見ますわ。はい、どうぞ。丼の色は見えたから確実に味噌なんですよ。どうぞ。ほら、味噌だ。すごい、味噌三連ちゃん。てか、食えます。手伝い、食う僕手伝いますよ、なんなら。だってめちゃくちゃ腹減ってますもん。食う人間の消化ってすごいな。もう腹減ってる。じゃあ、あの丼で取りますか。それか、もう僕もう再チャレンジ。いや、でもな、それルーそっから長引いたらやだもんな。長引かないっつ。さあ、食うぞ。お、さあ、吉田選手これ、カーンって鳴らしますから編集で。さあ、いきます。じゃあ、味噌ラーメンいただきます。はい、海苔ですね。これさっきもやったボケですね、これ。ホルモンラーメンの下りで。お、これ何かしてます。メンマ。あとは元タケノコ知ってますね。ヤングコーンの仕返ししないでくださいよ。今まで食べたのが味噌ですね。これ今食べてます。これも味噌味噌しか食ってねで辛味噌なんすか。で僕がエビ味噌。
味噌しか出てないって店の味噌なくなるんじゃないですか。いや、なくなるかもう食べ過ぎて頭回ってないうんって言いましたもん。すごい、残さず量素晴らしいね。完食で。ごちそうさまでした。じゃあ仕方ない。参戦しますよ、また僕。コンテンツ。食べたいんでしょ。食べたい、だって時間経ってるし結構。1時間ぐらい経ってるんじゃないですか。経ってますね。食ってから。じゃあちょっと。いますよ。これ交換するっていうのもあります。トップお互い、あ、最終的に来た段階で、あの今聞くじゃないですか、でこれ交換しますかっていう、あ、それ、そこが運命の分かれ道になる可能性もある。変わらない。来い、つけ麺来い。しじみもいいな。いやでもちょっとコテッとしたもん。あ、分かる。いや、これでいいや。あのしじみっぽい、なんか触り心地どんな騒ぎなんですか。これ交換します。しますしませんか。します、一応。で、一応します。一応します。じゃ、くっちゃくちゃのは僕です。はい、この時ブラックです。はい、じゃあ、パスタ。はい、僕はさっき食べたいのを言って当たったので、また食べたいのを言います。僕、トマトチーズかカレーかつけ麺がいいので、もうちょっとこれ当たったら嬉しいな。つけ麺。もうあっさりがいい。しじみしじみ、つけ麺。ちょっともう色回復させて、ここにですね、千本くじ知ってます。千本くじ、はい、あのお祭りとかでお金ついてる、あの糸がいっぱいあって、はい、引っ張ったらなんか、そう、なんか当たるやつ、まあ、それもトランプバージョンなんですけど、まあ、10枚ぐらいね、トランプの、で、それに穴が開いててね、紐がつながれてます。で、いろんなトランプがあります。いろんなトランプがあります。はい、で、しまいます。しまいます。で、ここに当たりのトランプがあります。1枚当たりのトランプがあります。これと同じトランプを引いたら、もう運がいいということにしましょう。はい、じゃあ1本どれか選んでください。1本分けて、それでいいですか。さあ、これ。それを上にトントントンと。お、なんすか。ダイヤ。カードの3。カードの3。これカードがいっぱいある中、ハートの3を選びました。さあ、当たってるでしょうか。停電。1枚しかありません。なんとこれがハートの3でございます。俺の運じゃなくて マジシャンの腕です。いや、これでも今ので運使ったんで、多分次 100% 外しますよ。しじみ来るわけがない。知ってますちょ、お腹いいですか。ちょ、お腹いっぱいすぎてなんか音鳴ってますよ。電話です。あ、電話です。タイミングがいいな匂いじゃわかんない。でも嗅いだことない。まだですよ、まだですよ。え、何、まだですよ。待って待って、なんか付属品が来たってことは、ま、付属品待って、付属品来たってことは、はい、いつか行きますよ。あ、開けます。え、これガチっすか。ガチ。あ、じゃあ開けていいっすよ。うわ、てか俺ヤバくないっすか。おおお、当たった2人とも当たった。なにこれ、なにこのハッピーエンドてか異常じゃないですか、打率。実は山ちゃん答え知ってたんですよ。いや、知らない知らないですよ。うわ、上、しかもめっちゃ食べたかったから箸が、ティッシュ。
2分の1の確率です。懸麺すごい魚介系ですよね。これでも逆だったら確かに、これつける汁ね、面白かったですね。え、ちょっと汁もらっていいですか、先に。あ、全然全然。これ、ね、これしじみの汁めちゃくちゃ美味しい。多分美味しいです。美味しいって言って食べれないと思いますよ。いや、すごい美味しい。腹いっぱいで。いや、これね、どれもこれもうまい。いや、そう、うまいですよ。あの、しじみ食った時の、あの、わかります、あの感じ、体にいいっていう感じ。何でしたっけ。オルニチンじゃないし、オルニチン。ある。いただきます。めちゃめちゃニヤニヤ。さて、やっぱ締めはしじみなんですね。ああ、いいっすね。美味しい。すんげえ美味しい。魚介だね。今日魚介多いなこれ。魚介しか食ってない俺、逆に。あと、試飲したのも魚介だし。最初の一口目が入っていかないんですよ。わかります。はい、ワニスープです。あ、びっくりした、なんか、なんか新しいのサービスできたのかな、めっちゃもういいですと思って。これワニスープは入れるって飲むんですね。ほんとだ。最後に、あの、スープの、あの、スープの最後に、要はあの、蕎麦湯みたいな。そうです、本当だ。これチェンジしなかったらまだいけない、続いてた。確かに。そう、俺今気使ってたんですけど、なんかもうそろそろ確かに吉田さん限界だろうなっていう感じで逆に置いたのかなとかって最初ちょっと疑ったら失礼ですけど、そう思ったんですよ。あ、本当ですか。うん、だけどちゃんとぐちゃぐちゃになってますもん。っていうかすごくないですか、あの交換が功を奏したっていうか。そうだ、なんか全てが台本、これやらせなんじゃないですかね、本当に。違いますよ、やらせていただきます。じゃあ、いただきます。のっこりつけば、のっこり。ああ。長州、長州。いや、これはタココラ。これアップしますから。長州さんをタグ、あの、ハッシュタグ。いや、じゃあ絶対ダメです。あ、今日は切らしました。絶対カットです。ワイスープ。これが、あの、そもそものスープですか。ん、熊吉のスープです。あ、そうなんですか。これ全部入れてもいいぐらいだ。そうです、大体全部入れてました。回ってますね。うまかった。いや、これ本当に美味しく、ただただ美味しくいただいた。え、4杯目でしたっけ。でも、なんぼだ、2人で6杯だから3-3ですよ、あの、まあ、鳴らせば。意外と思ってるよりきついっすよ。いや、そりゃそうっすわ。ほぼ味噌。俺なんか心の中で合わせ味噌当たんないかなとか思ってたんですけど、あのしじみもね、おすすめ。いや、しじみはあの正直入ってく、うん、おすすめ。最初の一口が勇気いたけど全然スルスルって。確かに結構いってますもん、順調に。順番も良かったですよね。あ、でも辛味噌最初が最後だったらまだ。いや、でも最後もきついっす、ね、最初で良かった。最初良かったですか。最後は多分絶対入っていかないです。最初か。完食しちゃいました。ということで吉田選手は4杯、はい、すごい。でもペロッといった印象ですね。思います。思います。すいません、ペロッといった印象です。ということで以上、熊吉大食いするかもしれない企画でございました。バイバイ。Magic show.